今回紹介するのはフィギュアーツより仮面ライダー残月です。定価は4104円で無双セイバーとメロンディフェンダー、それから交換用のメロンロックシードが付属します。まず残月なんですけれど、素体はガイムと同じようです。全体的に、本編に比べるとちょっと色が黄ばんでるというか、なんかメロンの果汁のような色がしてますね。顔周りもかなり似てますね。ロックシードも他のガイムシリーズと同様にカッティングすることができます。手足の可動もガイム系なので全然悪くないですね。肩の方もこんな感じで鎧が動きます。続いて武器の無双セイバーとメロンディフェンダーを持たせてみました。無双セイバーの方はマークがちゃんと残月と同じマークに変更されています。メロンディフェンダーは持ち手の部分を交換することができるので、様々なポーズを取らせることができます。続いてアームズチェンジシリーズと比べてみました。やっぱりこうやって比べてみるとフィギュアーツの残月はちょっと色が黄ばんでますね。ということでフィギュアーツ仮面ライダー残月メロンアームズの簡単な紹介でした。外務系のフィギュアーツっていうことで全体的な出来はすごくいいですね。あえて欠点を挙げるとしたら、残月の色合いが少し黄色がかってるような気がしました。ちなみにこれ完全に僕の主観なんですけれど、この残月は無双セイバーとメロンディフェンダーを持たせて立たせるだけで、特にポーズとか取らせなくても絵になるフィギュアだと思いました。そして、来月はですね、グリドンのフィギュアーツがプレミアムバンダイ限定で出るようなので、そちらの方も楽しみにしたいですね。